ではヘッドガスケットを乗せましたので、今度はヘッドアッセンブリを積みます。これでヘッドを押さえてしまえば乗っかったということです。組み立てはですね、まあ、マニュアルをご覧になって、順を追って組み立ててください。別に特別な組み方は必要ないので、マニュアルに沿ってやってくださいね。順序は。しかし短気筒は本当に簡単でいいですね。まあ、平均的に、まあ、軽く締めといて、後でトルクレンチで規定で締めます。見てください。上支点映ってんの見えるかな。あ、これ上支点じゃないか。これ、点火時期ですね。上支点はあと これが上支点か。はい、ちょっと見えづらいですけどね、原車でお持ちの方は原車でご確認ください。あとマニュアルにもこうなってますので、よろしくお願いします。まあ、ポッチマークが上に来てるのは確認できました。上支点の前に点火時期の、まあ、12、3度前にファイヤーマークがあるんですけど、その後から出てくるのが上支点です。それは確認してください。ではカモを組み付けます。このピンですね、これがだいたい一番上に来るとこのカムスポロケット、これですね、この 2LN の上に線がありますね。線がこの位置ですね。ここの位置に重なるように、下が上支点の時、カムの位置がここにこう来るように組んでください。マニュアルもそうなっておりますので。それじゃあカムスポロケットを組みます。はい、これじゃ全然合ってませんね。もっと後ろですね。やり慣れてないバイクなので、ちょっとコツがまだわかんないのでごめんなさいね。スパスパと切れ味よくなかなかいかない。このくらいかな。そして必ず上支点とここの位置がピタッと合ってなくちゃなんないんですけども、クランクを逆に回して、そしてクランクでカムを引っ張りながら上支点に来た時に、この線がここに来てなくちゃなんない。一つ後ろですね、これね。だからここの線をここの位置に持ってこなければなんないことですから、もう一コマ今度は前に進めなくちゃなんないっていうことですね。回転をこうやって、もう一回回して上支点に、はい、この位置です。はい、来てますね。はい、この線がここに来た。これでよろしいです。そしてセンターボルトを止める。ロックタイトを軽くつけて締めますね。組み付けはマニュアルを基本にやってください。ね、これね、こうやってかボルトがね、こうトーションバーになってるっていうことですよね、これね。もう一度確認しますよ。どっちもピタッと合ってます。この上支点、そしてこの線がここに来るようにね。これでんとクランクと
噛むのタイミングがあったっていうことです。そして今のカムシャフトはロッカーアームに接触してない状態っていうことはバルブが閉じてるっていうことですからね、圧縮状視点っていうことですね。今ね、排気状視点だとエキゾーストカムがオーバーラップのところで絶対にカムで押してることになりますから、だから排気状視点で合ってるっていうことです。換気筒なのでどっちでもいいんですけどね、カムが圧縮状視点の方が組み付けやすいですから。今度このセンターボルトを止めます。センターボルトを止めるにあたってはこのボルトを先へ付けちゃいましょうか。本当はねボールポイントのやつがあればいいんですけどね。ここは上からこう刺して回す長い工具でやるようになってんだねきっとね。ほらなるほど、そしてこう回せるようになってんだね本当はね。でも僕はちょっとこの長さの長いやつは持ってないのでこういう風になってしまうっていうことですね。トルク電源をかけます。このセンターボルトをね、クランクを一周させて再度確認します。はい、ぴったり合ってます。チェーンテンショナーをつけます。はい、テンショナーを出します。はい、これでテンショナーが出ましたね。テンショナーが出たら自動テンショナーなんですけどね、これが出た時点でこのクランクシャフトをですねこうちょっと前後に振りながらこれを時計回りとは逆に軽くこういう風にですね回すとテンショナーが出てきて押しますので、それあんまり力入れて押すと張りすぎちゃうので、軽く力を入れた状態でクランクを前後に振るとたるんでるところがなくなると思いますので。はい、晴れました。これ晴れましたね。これが出た状態です。そしてクランクシャフトを一度ぐるぐって回すと、はい、足がかかって、はい、足が抜けて、はい、上視点、はい、ピタッと合ってます。これで組み付け終わりです。でこれを蓋をすると、今度はこの調整ですね。調整杯っていうのは枠があるので、まあ僕の場合は調整幅の少ない 0.09 のクリアランスだとしたら、だいたい僕はとプラスコンマ01ぐらいで合わせますので、これね、ここの部分っていうのはアジャストスクリューとロックナット個体差で締めた時にアジャスタスクリューも閉まっちゃうのと、あとナットを閉めるとアジャスタスクリューを引っ張ってしまうものがあるので、それは個体差によって違いますので、それは調整をお願いします。インレットはコンマ1ミリに合わせました。この音が出るっていうことですよ。ちょっとカチカチ聞こえるかな。これがクリアランス音ですね。これエンジンかけるときっと音出ると思いますね。エキゾーストはインレットより広く取ります。 0.13 で取りますね。まずは狭くてやりづらいね。ちょっとこう振った時にこうちょっと抵抗があるぐらいで、そして抵抗はあるけど動くぐらいでですよ。これはい、
緩くなったっていうことはやっぱり引っ張り上げたっていうことですね。良さげですね。決まりました。はい、 OK です。この音が出るんですよ。テンショナー OK、 ボルト OK、 これも規定値、これも締めました、ここも締めました。そしてクランクインをしました。そしてこれを調整しました。一度ちょっとクランキングをしますね。っていうことです。圧縮高そうですね。それでは今度はタペットカバーとかをつけて、こうやってね、エンジンをね、バラして組んで、そして最初にいいエンジンをかける、火を入れる時の瞬間っていうのは今まで何回もありましたけども、まあ、緊張っていうんじゃなくて、やっぱりかかった時はどんなもんでも嬉しいもんですよ。この辺の組み付けはもうマニュアル通りでやってください。当たり前のことをただやってるだけですから。いや、決して僕は魚谷さんっていうこのイグニションコイルメーカーの回し物じゃありませんけど、このコイルは非常に優れてますよ。このオートバイのすごくこの指導性、調子の良さっていうのはすごく決まりました。魚谷さんの商品はすごくいい、はっきり言って。ここはもう外回りはね、普通に組めばよろしいです。